リーグ本塁打王は史上初の3人同時受賞。浅村、ポランコ、近藤が26号で並ぶ。熾烈な争いとなったパリーグ本塁打王争いは、2リーグ制後では史上初の3人同時受賞となった。CS をかけた決戦で、26号でトップを走っていたポランコ、浅村、近藤に本塁打が出ず。この試合でパリーグ全日程が終了し、タイトルが確定した。落合もどこかで喜んでるわ。ついに落合まで遡らずに済むな。本塁打王3人。3人同時やったな。よし、本塁打王3人並び。ホームラン王は26本か。近藤ポランコ浅村のホームラン王わらわらわら。ロッテにホームラン王？落合もどこかで喜んでるわ。戦後初の3人本塁打王来たー。飛行楽天さん、単独本塁打王単独盗塁王 CS 進出を逃す。速報ポランコ、千葉マリン移転後初のホームラン王。3人ホームラン王かなかなか楽しいな。正直一番おもんないよな。世間的には話題になりやすいのかもしらんけど。ボーリックって本塁打王取ってないっけ？カブレラとかローズが55本打ってる時代やし。同点でいいんや。もう一回ポランコ浅村に回せ。落合ホームランテラスのおかげでしょ。別に26ホームランっていうのは普通に良い数字だよな。それがホームラン王になるくらい周りが不甲斐ないのがダメなだけで。村上岡本山川以外は40本狙えるのおらんし、今の9回。30いかないと中距離バッターって感じやな。本塁打王なら30本は欲しいな。26発って、ホームランランキング4位や5位ならポジティブな話題だらけになる選手たちやろ。